いらっしゃいませー。それじゃあ、ゲーム動画始まるよ。ニメガプラスバックアップ究極のロールプレイングゲーム、ウルティマ。10月9日、君は旅に立つ。はい、用意スタート。さすがに今遊ぶと、微妙な RPG の RTA 始まるよ。早速スタートです。ファイル名なんて、あで十分ゼになっちゃった。まず最初にやることは、妖芸特有のキャラメイクです。冒険用のパーティーとして、レンジャー、魔術師2人、騎士を作成。詳しいステータスなどは、右下のウィンドウを見てね。あ、名前は、識別しやすさ重視です。数が多いから許してね。ピンキーとか入れてると、時間もかかっちゃうからね。しょうがないね。さてここからは、財布を9個、作成します。1人は普通に作り、あとは自動作成しちゃいましょう。そしてこの場合、勝手に冒険が、始まってしまうので、オープニング開始と同時に、B を押しながら、リセットだ。ではもう1セット、捨ても職も、必要ねえんだよ。では次に、サブパーティーを作ります。まずはシスターを2人ほど。ダブルドラゴンっぽく、シス1、シス2でいいな。まだまだ作るよ。次は使い捨ての魔術師3人。洞窟に潜っていって、無言で戻る、重要な役割を担ってもらおう。これで18人目ですね。やっとキャラ作成が終わりそうです。では冒険を始める。騎士と財布3人、前に。出発。完成よ。財布が冒険できるわけないだろ。いい加減にしろ。甘えるな。速やかにセーブデパートで、セーブの地、再編成しましょう。おっと、まだお前らから、敬いの献上品を、送ってもらってないぜ。一人100ゴールド差し出せ。着てる服もだ、早く仕上がれ。おっと、そのしょぼいナイフはいらないぜ。売っても 4G にしか、ならないからな。脱ぐのは、布の服だけだ。そのくせいパンツは履いてろ。ではセーブして、財布を取り替えましょう。財布4、5、6号。外に出ろ。では同じように、残りの財布からも、集金します。この作業によって、騎士の手元には、1000ゴールドのお金と、布の服10着が、集まりましたとさ。金策が完了したところで、冒険を始めるとしましょう。レンジャー、魔術師、騎士、魔術師カモン。さーて、よし、やばい、でかい。お金はたくさんあるので、まずは装備を買いませんとね。ということで、いざ、ロイヤルシティへ。出発。到着。いやー、近くて助かります。これはドラクエ1を、パクったんですかね？ではまず、武器屋に行きましょうか。おおやじ。パチンコと、武器屋頼むわ。棍棒も買ったように見えたのは幻覚です。医者に行ってください。武器屋は、稼ぎ役の連さんに、チンコは女に与えましょう。パチンコで削り、武器屋でとどめを刺す。これを徹底していきます。あと、ついでに脱げ。臭いパンツは、そのままでいい。
次は防具屋へ。おお親父、新品の布の服、13着ほど買ってくれ。1着 60G として、たった 780G、お買い得だるるお。ちなみに、防具の効果はおそらく、回避率の上昇です。火ダメがちっとも減らないので、あんまり意味がなかったよ。これにて準備完了。ついでに、おやつでも買っていくか。一人200円までな。おお親父、うまい棒200円分、毎日にくれ。初期食用だと、人足りないからね。これでクリアまで持つでしょう。では今度こそ行くぞ。お、獲物がいたぜ。しょっぱいなぁ。まあいいや、くんて。トン。トン。トン。おお弱い弱い。戦闘後の宝箱は、砲撃の上野で、回収します。いちいち、罠があるからね。うねむは必須でしょう。2戦目。お願いします。今度はアンデッドですね。くんを味わえ。トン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 。おっと、一匹撃ち漏らしました。ランダムだからしょうがないね。狙いやすい位置にいるので、吹き矢とパチンコで、仕留めて差し上げろ。オッケー？いやー、ちょろいちょろい、楽なゲームだな。このように本作には、最弱の雑魚にだけ、専用即死魔法があります。しかもレンジャーは、初期から2種類、使うことができる。習得に、捨てを振る必要もなく、消費 MP もゼロ、完璧。さらにレンジャーは、武器もかなり、優遇されているので、集中して育てるならば、こいつ以外は、ありえないでしょう。ちなみに騎士は、宝箱開け要員です。ウネムを使うだけなら、シスターの方が、いいのですが、シスターは、遠距離攻撃ができません。戦闘に時間がかかっちゃうね。魔術師は、単純な火力目的です。MP さえあれば、火力は最高だぜ。到着、というわけで、狂った洞窟へ、やってきたのだ。まずは直通で、B8 へ。さーて、楽しい楽しい、運ゲー 100% タイムです。そして無事に、火の印に着いた。早速体に刻むのじゃ。これがないと、溶岩で溶けちゃうよ。クリアに必須でしょうね。では帰りましょ。点火したら、リセット確定な。今度は無事に戻れました。突破率、6割くらいでしょうか。運ゲーは大嫌いですが、ここだけは、どうにもなりませんでした。さて次の目的は、稼ぎつつ、竜の町に行くことです。年の経験値は、最終的に400必要です。まだまだですね。極力、とどめは蓮に任せましょう。そのための吹き矢？そのためのチンコ？オッケー。命中率 63% の割によく当てるね。竜の町は、すぐ北東です。というかこのゲーム、マップ狭いよ。はいはいくんくん。アンデッド系は、HP が90ほどあり、うちもラスト面倒ですね。2匹、縦に残ったな。全員、縦列走者の体勢。ちょっとだらしないけど、まあいい。全員発射。魔術師のメドラは、消費 MP5、必中30ダメくらいです。パチンコの5倍は頼りになるので、脳筋より、こちらがいいと思われます。要は、連戦にならな
ければいいんだよ。ちなみに戦闘後の報酬は相変わらずランダムです。お金はクッソ重要なので、これも運が絡んできますね。はいはい、くんてくんて。はいはい、うちもらしの処理処理。MP は、1歩、または B ボタン1回につき、1ポイントずつ回復します。MP を使ったら、豆な連打を、心がけましょう。はいはい、くんてくんて。右に1匹残った。今こそ右翼の力を見せよ。メドラを連打して速攻で落としてやるのじゃ。お、早い早い、必中なのがいいね。1匹とかそれ全然稼ぎにならないから。 74G は素晴らしい。訴訟は取り下げる。大町を塞ぐなや、コロース。ここが、竜の町です。適当に歩くと、体が溶けちゃうよ。施設なんて、調べてないので、まっすぐ教会に向かいましょ。それどころか、各町の地形すら、全く把握していません。日の印あれば、溶岩もまた涼し。はい、最重要コマンド、祈るをゲットしました。ここの南で、早速祈ってみましょう。何か起きるかもしれません。ここかな？親方、空から銀の角笛が、もらっていこう。次の目的は、南にある幻の町、ドーンに行くことです。まだまだ稼ぎは足りないので、片っ端から、喧嘩を売っていきましょう。それにしても、8倍速の BGM が、ひどいことになっていますね。プカッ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 プ。作曲者出てこい。ちょっと小休止。間違えて、ナイフを投げてしまったので、仲間から、受け取らざるを得ない。ついでに、経験値とお金も、チェックしましょうか。経験値200、お金 2200G。まだまだだな。とりあえず、経験値300を目標にして、お金は流れに任せます。このシステムじゃ、いくらになるかなんて、予想しにくいからね。さて、いつの間にか、ドーンが現れる森の中です。ぼちぼち溜まるでしょうし、ドーンを出現させますかね。この橋の岩から、3個来た。B を連打し、ダブル新月になれば、ドーンがドーンやなんでもないです。ドーンの町には、貴重な品が、たくさん売っています。とりあえず、道具係の前地に、お金を集めましょう。魔術兄弟は、ラスボスまで行くからね、道具を持たせるのに、適任です。どこだったっけ？馬発見、ここだな。大親父。ロザリア石、足の速い馬。追ってくれ。次は存在が貴重な、道具屋です。大親父、まず、魔法の鍵を4つばかり。次に、ラスダン以外では無敵になれる、時
石の砂を10個くらいくれ。ランダム演歌で消耗するので、いくついるのか。これがわからない。さらに、ダンジョンで迷った時のために、ジプシーの玉を数個。お金が少し余ったので、時の砂追加と、ろうそくでも買っていきましょう。よし、仕上げだ。マイチ、左端の宝を盗め。やばい見つかった。ずらかるぞー。守衛がゴロゴロ来やがった。捕まったらリセットだぞ。時の砂を連打し、なんとしても、逃げ切るのじゃー。おー、怖い怖い。だがもらった。楽勝。無事に、数々の道具を仕入れ、黄金のツルハシも、奪ってやりました。経験値も、残り78ですね。あと数回で楽勝でしょう。では、ねっとりと喧嘩を売りつつ、ロードブリティッシュ城に、戻りますかね。この先、買い物は申しませんが、ステータスを上げるのに、お金が必要です。600G ほど必要なので、もっと金をよこせよ、ラーン。さて、ようやく達成です。早速王様に会いに行き、連だけ、レベルを5に上げましょう。本作では、経験値100ごとに、レベルを1、上げられます。そしてレベルが上がると、HP が100増え、敵ががっつり強くなる。お久しぶりです、王様神様ジャリオット様。レベル上げてください、オナシャス。へ、いつかね首をかいてやるからな。さて、ここで一旦セーブをですね。で、おーおーい、パーフェクトな塞ぎ方、してんじゃねー。あー、もうめちゃくちゃだよ。出てくる気配、全くないじゃないか。戦うコマンドを、メスガキにぶち込んでやりたい。しかし、それはリセット直行コースです。我慢して、一旦外に出ましょう。再入場。さすがに、次も塞いでいたら、プツッと、行きそうですよ。あぶねえ、こっち来んな、死ね。案内地に配置した、クソプロデューサーは誰だー、秋元か。まあいい、とりあえずセーブ。そして、なぜリセットまでしたのか、これもわからない。ちょっと混乱していますが、これが平常運転です。恥ずかしながら、戻ってまいりました。では、城の外に出て、必須イベントを、こなしましょうかね。命がけの殴り合いへ、いざ鎌倉。おっと一発つも。お願いします。これがウルティマ名物。海賊を殺して、船を奪っても無罪です。悪人に、人権なんてねえんだよ。無ごたらしく死ね。海賊船は、レベル5以上のキャラがいると、フィールドに出現するようになります。船はクリアに必須なので、必然的に、レベル5も必須となりますね。ちなみに海賊は、ご覧の通り、いつもの連中の、5倍は強いです。今回は6匹も出たので、このままでは、絶対勝てませんね。とりあえず、やれるだけやってみろ。奇跡はきっと起こるから。やっと2匹倒せました。でも、あと4匹もいる。回復魔法が、ないも同然なので、道を塞いでも、耐えられないからね。そろそろ、防ぐのも限界、みんな逃げろー。よく当てたな、残り3匹。もしかして、これなら勝てる。と思った人は、大不正解。MP が切れたら、
ないからね。ボッコボコにされることでしょう。ふ、かかったなアホが。マイチ、時の砂を使え。奴らの時間を止めてやれ。時の砂の効果は、10ターン、すべての動きを止めることです。今のうちに接近し、ボッコボコの、ぐっさぐさにするのじゃ。しかしまあ、命中率が低いせいで、敵が止まっていても、当たらないぜ。命中率の計算式は、50% プラス、器用さ割る2、らしいので。RTA では、どうあがいても、63% です。本当にありがとうございました。オッケー、海賊船を奪ったぞ。船が手に入ったところで、連さんの出番は終了です。こいつがいると、敵が強いままになるんだよ。邪剣リストラして、またレベル1で、パーティー組みましょうねー。あと騎士さん、あんたも用済みよ。金だけ置いてきな。セーブセーブ、大冷えてっか？大丈夫バッチリ冷え。今回はここまでです。ご視聴ありがとうございました。人命の軽さに、定評のある RPG の RTA、第2部始まるよ。前回、船を手に入れたので、一軍は用済みと相なりました。今回はまず、ステージパーティーを組んで、ダンジョンへの、片道切符をプレゼントだ。しかし、このシスターだけは、最後まで活躍してもらうので、奴隷3匹から、財布を奪うのを、忘れないようにしましょう。では行くぞ、おっと失敗。では改めて、北にある、死の洞窟に向かうぞ。発見、突入します。さてこの洞窟は、前回のように、階段が繋がっていたりはしません。しかし当然ながら、歩いて進むことも、できないので、シーラの魔法を連打して、強引に、最下層に降りていきます。いやー、便利な魔法ですね、これ。MP は相当消費しますが、その場で回転すれば、回復できます。しかもその間、敵は出ないので、ここまでは楽勝ですね。本当の地獄は、ここからだ。シーラの移動先は、仮想かつ、ランダム座標です。そう都合よく、目的地には行けません。当たり前だな。よって、ここを突破するには、魔法で最下層に飛び込み、現在地を気合で把握し、遠いなら、魔法で上層に戻り、近いようなら、祈りながら目的地へ。とか言ってたら、近くに飛んだようだ。みんな行くぞー。はい、炎化したー。変なのが8匹。勝てるわけがないからね。リセットするしかねえんだよ。さーて、くっそ無謀な、リセゲー地獄の、始まり。とりあえず、B8 までは、4倍速でいいっすよね。ね。そんなわけで、また B8 で、ぐるぐる回り出したのだ。こういった運ゲーは、くっそ大嫌いなのですが、期待値で、一番速そうだからね、涙を飲んで、耐え忍びます。よし、現在地チェックだ。ふむふむ、西と北に風、細切れの通路。近い、あと10歩くらいだな。野郎ども、今度こそ行くぞ。よし到着、運ゲーを制したぞ。もう、思い残すことはありません。デスルして、帰るとしましょう。ついでに、周囲の宝箱8個から、現金を盗んでおきます。
もっとはなお。あもんとついてくれ、わらら。あまりは何かからなかったので、本格的、自決が、必要になりました。少し東の、罠地獄天国を歩き、手早く送っていただきましょう。風邪をひいてポジった上、地雷を踏んでしまいました。丸。楽しそうや。わ。お、痛かった痛かった。リーダーじゃなければ、即死だった。全滅すると、最後の一人だけ復活します。計画通りだ。もし、シスター以外が生き返ったら、キャラを再作成するしか、ありませんね。よし、パーティー再編成だ。人材の使い捨ては終わった。これが最後の、レジェンダリーパーティーだ。結局のところ、最終パーティーは、シスター、魔術師二人ずつになりました。完全なる、魔法ゲーだからね。しょうがないね。それに、最強の武器、鎧は、全職業が装備できます。脳筋の利点なんて、ハイドライドさん並みにねえんだよ。そういえば先ほど、最強装備の、話が出ましたね。じゃあ、取りに行こっか。最強装備の入手には、船と、黄金、銀の剣があれば、十分です。さて、銀の剣でザックザク。嘘みたいだろ？こんなところに、天の剣が埋まってるんだぜ。いくつでも掘り出せるので、4人全員に、持たせましょう。ちなみに威力は、棍棒殴り、2発分程度です。微妙ですが、時の砂使用時に、大活躍してくれることでしょう。では同じように、大地の鎧を、掘り出しに行きましょう。どう見てもあの島です。本当にありがとうございました。さて、黄金の剣でザックザク。噂によると、大地の鎧を装備しないと、ラスダンで動けないそうです。もちろん試していません。けど、どう考えても必須だよね。ね。天の剣は、ラスダンで、直接攻撃ができるようになるそうですが、魔法でも簡単に倒せるので、必須ということはないでしょう。では、忘れずに装備して、すぐ、次の目的地に向かうぞ。次の目的地は、海でたまに見かける、渦の中です。どこにあるかはランダムなので、しばらくの間、海をさまよいましょう。普段はなかなか見られぬ、美豪運を発揮。このまま突入します。あれクオクオア、あの世との境目、アンブロシア大陸。現世からは失われた、ステウプの神殿があるという。邪剣4箇所とも巡って、がっつり強化しましょうね。ちなみに、入り口の付近には、アンブロシアの花が咲いています。ロイヤルシティに持ち帰れば、ハートの磁石が手に入りますが、使うと、船が失われるので、RTA には向いていないでしょう。また連を引っ張り出して、海賊狩りからですからね。発見。 Yeah, that's
歩くの遅すぎますよ、このマップ。ちなみにここは、強さの神殿です。脳筋しか立ち寄らないね。お、いたいた。お願いします。神殿で祈ることで、死の石板を入手。お前のこと好きだったんだ。あ、ステータスなんてあげられません。HP につき、100G かかるからね。では次の神殿まで、4倍速でお送りします。アンブロシアには、ほとんど敵がいませんが、くっそ歩きにくい、森ばかりです。視界も操作性も、かなり悪いので、ストレスが溜まるんじゃー。はい、着きました。ここは、法力の神殿ですね。ここでは、シスター2人の法力を、コピーずつ上げていきます。次に覚える法力が、単純で、利便利なのです。そのための貯金、そのためのシスター2人。お願いします。今度は、月の石板ゲット。じゃ帰りましょう。次の神殿の手前には、ちょっとした難関があります。親方、船と海賊船が、重なって、まあ乗れるんですけどね。あいつら、仕掛けてきませんし。上陸。発見。つくわ。ここは、魔力の神殿です。普通だな。もちろん、捨てはあげられません。お願いします。下向いてた。まだ下向いてた。太陽の石板ゲット。これも2枚くれよな。ちなみに、2人ずつ祈っているのは、ラスダンでの安全策です。石板持ちが落ちると、即座に、試合終了ですからね。ちょっと寄り道。2番目の扉を開けると、そこには、西武デパート出張所が。最後の神殿までが、非常に危険なので、必ずセーブしていきましょう。では再加速です。一つだけ遠いせいで、アンブロシアは、ほんと手間取るなりー。お、今度はやるしかないな。金やるでしょ。暴力セックス。金やる暴力セックスって感じ。この海賊は、元の大陸のやつより、一回り強い気がします。しかしこちらには、天の剣と、時の砂があるので、フォーメーションを組み、引きつけて、砂を撒く、簡単だな。では、虐殺行為が終わるまで、しばらくお待ちください。せっかく船を手に入れたのに、渦があんなところに。触ると、元の世界に戻されちゃう。やばいやばい。しかも、奥に強敵がいるからね。どっちも回避しないと。近い、近いよー。こいつら、ふさぐ気満々じゃねえか。タコだけ手前に寄せて、砂で固定して、押し通るしかない。もう少し。もう少し。ひぃ、ここだ、ここで止める。な
間で引火したし。ああ、もうめちゃくちゃだよ。使用後の引火は、全然考えてなかったよ。経験の少なさが、思いっきり影響した感じですね。先ほどのはおそらく、最後の敵ターンに、回ってしまったのでしょう。本作の移動がクソなのは、イールドすら、ターン制だからなのです。さあ今度こそ。倒れるな。普通の配置。これで失敗したら、クズだな。今度はきっちり1マス開けて、安全に、通行するとしましょう。よし行くぞ。振り返るな。捕まったら触手プレイだ。この、動きにくい船の仕様も、ほんとどうにかしてほしいっす。発見。つくわ。うわぁ、つくわ、来たぞ。冷たくなりますよ。器用さなんて、必要ねえんだよ。まず、お願いします。愛の石板ゲット。これで4枚揃ったな。こいつがあれば、ラスボスなんて、ちょちょいのちょいよ。石板を集めたら、アンブロシアに、用なんてねえんだよ。速やかに、渦に飛び込み、ソーサリアに帰って差し上げろ。はい、帰りは余裕そうですね。これが普通なんだよ。すまんか。怖くなったので、追加入ります。あーれー。恥ずかしながら、戻ってまいりました。ちょっと陸に上がって、一服、しましょ。今回はここまでです。ご視聴ありがとうございました。終わると見せかけて、種族、職業紹介のコーナー。本作には、無駄に多く、職業選択の、自由がありますが、あまりにも、アレな職が多いので、急遽、紹介することにしました。では早速、表示されている順に、けなしていきましょう。まず、種族について。種族によって違うのは、ステータスの上限だけです。一覧にしてみると、わかりやすいですね。人は、すべてが平均的です。よくあるパターンですね。スペシャリストには、なれませんが、ぶっちゃけ十分です。妖精は、法力以外が得意です。脳筋、盗賊向きですね。イメージ的には、ロマサガさんの、妖精タイプでしょうか。獣族も、脳筋ですね。魔力が低くなっています。本作は魔法ゲーなので、その強さは、ほとんど役立たないでしょう。小人族は、法力が得意です。殴りには向いていませんね。まあ、どうせ魔法職になるので、欠点は気にならないでしょう。魔族は、極端な魔法寄りです。女の子みたいな手してんな。しかし、魔法職に器用さがあっても、全く役立たないのが、悲しいね。こう見ると、割と個性がありそうですが、ぶっちゃけ、どれも75あれば十分です。ましてや RTA では、30でいい。よって今回は、全員人で作りました。くっそ普通ですね。前座終了。本番を始める。まずは戦士だな。こき下ろしてくれるわ。戦士の特徴は、すべての武器防具を装備可能であることです。しかし、武器はともかく、防具の効果がくっそ微妙な上。最強の防具がくっそ簡単に手に入るので、ちっともアドバンテージになりません。また、魔法が一切使えないので、
序盤の稼ぎが大変ですね。創業すると、選んでも、いいことがない職です。騎士やレンジャーの、劣化互換にしか、見えんぜよ。シスターの特徴は、唯一、すべての法力を、覚えられることです。ここで注意すべきは、すべてという言葉が持つ、意味ですね。本作の魔法習得は、MP に、完全に依存していて、MP が25なら、消費25以下の法力を、すべて使える、という感じになっています。そして、すべての場合は、法力の値が、そのまま MP になりますが、法力が、半分使えるとあったら、法力値の半分が MP、という意味になります。つまり、行為の強烈な法力を使えるのは、シスターだけ、ということですね。さて装備についてですが、遠距離攻撃ができないのが、辛いですね。おとなしく、天の剣、大地の鎧で、固めておきましょう。しかし、行為の法力さえ使えれば、攻撃回復、思いのままなので。結局のところ、最強の一角であると言えましょう。創業すると、入れましょう、です。いないと大変ですぜ。しかし RTA では、必要ない気がしてきました。魔術師の特徴は、唯一、すべての魔力を、覚えられることです。しかし当然、装備は全くダメですね。初期装備か、最強のみです。魔法に関しては、これも文句なしです。最序盤から便利ですね。細かいことは気にせず、全体攻撃してればええねん。創業すると、これも入れとけ、です。いないときっついよ。RTA においても、最重要職ですね。故にたくさん作りました。盗賊の特徴は、唯一、完全な盗賊技能を持つことです。装備は中程度、魔法は使えないので、箱開け能力が全てですね。しかし、ぶっちゃけ宝箱なんて、うねむで開ければ、十分なので。ダンジョンで、現金箱を開けるとき以外、これっぽっちも、出番はないでしょう。創業すると、恨むなら、うねむを恨め、です。存在意義が消えたね。雰囲気重視プレイなら、入れてもいいかもしれませんね。騎士の特徴は、高い戦力を持ちつつ、法力を半分使えることです。すべての武器が使えるので、攻撃性能は、申し分ありません。しかも、法力ゼロのままでも、最初からクーンが使えて便利。法力に重振って、うねむを使えるようにするのも、いいね。創業すると、優秀な野郎です。パーティーの戦闘を任せてもいい。パチンコも、うねむも使えるのは、こいつしかいませんぜ。山賊はゴミです。選ぶ理由のない、空気のような存在です。武器がすべて使えてもね、魔法がダメで、箱開けもいまいち。騎士と比較したら、一体何が勝るというんですか。ダメだダメだダメだ、まるでそびえ立つクソだ。創業すると、褒めるところがない、です。山から降りてくんな。戦士と盗賊の雑種なんて、犯罪者にしかならねえんだよ。詩人の特徴は、高い戦力を持ちつつ、魔力が半分使えることです。立ち位置としては、騎士によく似ていますね。騎士に劣るところは、うねむのような魔法がない点です。有意義な魔法を覚えるには、魔力を上げねばなりませんね。創業すると、ちょっと微妙です。騎士に負けてる、はっきりわかんだね。どうせ捨てを上げるなら、レンジャーの方が、優秀でしょう。魔女の特徴は、盗賊技能を少しと、法力が半分使えることです。つまり、大劣化騎士ですね。もう語ることはないな。創業すると、
火炙りが妥当です。魔女を生かしておいてはいかん。二度とシリーズに登場しないよう、念入りに、灰にして差し上げろ。僧侶の特徴は、法力、魔力を、半分ずつ使えることです。最序盤は、軍手で無双ですね。あいつらしか出ませんから。しかし、以降は悲惨でしょう。攻撃手段が、ありませんからね。明らかに、レンジャーに劣っています。選ばれることはないでしょう。総評すると、赤魔術師です。序盤しか使えませんね。ウィザードリーと違って、鑑定システムは、ないんだよ。いつまで続くんだこれ。生ゴミの中の獣、科学者です。魔力が半分しかない魔術師を、一体誰が使うんだよ。魔女といい、こいつといい、増やせばいいってもんじゃねえぞ。想像すると、科学者をなんだと思っているんだ、です。剣と魔法の世界に、科学を持ち込んだ、代償なのでしょうか。やっと最後、法力、魔力を半分使え、戦闘能力も高い、レンジャー。軍手が使える上、殴りも十分なのは、よくわかりましたね。レンジャー唯一の欠点は、MP が、伸ばしにくいことです。法力、魔力の低い方の、さらに半分が MP ですからね。よって、序盤は MP0 のまま、軍手だけ、使うようにしましょう。総評すると、序盤の鬼です。レベル5にするのも簡単。RTA では、魔術師に並ぶ、重要職です。船を取ったら引退な。以上11職が、選べる職業でした。ゴミが半分、混ざっていましたけどね。使える職、終わってる職が、はっきりくっきり、分かれていましたが。強さなど求めず、あえて苦労してみるのが、正しい遊び方ではないでしょうか？僕は絶対に嫌です。そういうの無理です。では以上で、適当なキャラ紹介を終わります。ちょっと長くなりましたね。反省してます。ファミコン版、自分をウルティマさん RTA、最後の部始まるよ。前回、アンブロシアで石板を集め、アイテムは大体、揃いました。今回は洞窟を巡り、印を集めて、一気にクリアしますよ。ということで、まずは、月の洞窟に潜り、最下層を目指しております。角笛を吹くのに必要な、蛇の印は、ここにしか、ありませんからね。ではあとしばらく、お待ちくださいませ。わかりません。ギブアップ、弾をしゃぶるぞ。左下までくっそ遠い。ダメだって、はっきりわかんだね。ヨーダで、逃走ワープをして、もっと近くに寄りましょう。やっぱりわからないよ。二つ目の弾をしゃぶるのです。よくはないけど、悪くもないよ。もう歩いていっちまうか。30歩ぐらいだし。まあなんとかなるでしょう。おうざいうざい。貴様など、相手にもならぬわ。天の剣、時の砂があれば、ドラゴンが出てきても楽勝よ。あと10歩くらいですね。また貴様か。演歌が早すぎるわ。結局、この2回の戦闘で、3分半も、ロスってしまったじゃないか。はい到着。蛇の印、ゲットだぜ。さすがにこんな印は、一人だけに、しておくべきだと思った。では、
ブーラ、ウーダ連打で帰りましょ。ちなみに脱出呪文は、攻撃40です。ちょっと遠いんですよね。6分ぶりの朝日だ。次の目的は、最初に訪れた洞窟で、また火の印を、焼き付けることです。シスター2人には、まだ焼き印が、ついていませんからね。ガス弾には、溶岩が大量にあります。印がないと、一歩で50ダメだよ。お、あったあった。近いね。特に、苦戦する要素はないので、4倍速でお送りします。嫌な位置に敵が。どうせ弱いからと喧嘩を打ってしまいましたが、ダンジョンに入り直し再配置するのが正しい RTA プレイでしょうね。次の目的は愚か者の洞窟で力の印を焼き付けることです。力の印の効果はバリアを無効化すること。ガス弾に少しだけ設置されてるからね。必須だって、偉い人が言ってたよ。ちなみに、何マスあるかなんて、全く把握していません。ガス弾のマップが、どこにもないからね。練習もろくにしてないぜ。ぼちぼち、馬を使いますかね。敵の移動が遅くなりますし。薬効あり。ではいつものように、魔法で、最下層に参ります。このダンジョンの最下層は、かなり単純な構造です。でも、何もなくて、さっぱりわからないよ。まだ弾があったね。三つ目おしゃぶろう、そうしよう。罠ゾーンでもなく、あとたった7歩、出れたな。はい、到着しました。力の印を、全員に焼き付けろ。50ダメずつ食らうのが、地味に。あ、毎回ステランを開くのは、下がらず、印を回すためです。じゃ脱出しましょ。さあこれで、クリアに必要なものが、何もかも揃いました。あとは、すぐに死のラス弾に行き、軽くひねってやるだけです。ほーら、西の小島がそうですよ。はい、おっきいヘビ。まあ、まだ行かないんですけどね。最短クリアを目指すならば、当然、あのまま突っ込むべきなのですが、ラス弾は、1ミスで全滅確定です。それが怖くて、仕方ないんです。時の砂が無効なので、雑魚演歌で、落ちるのはもちろん、例のあれも、練習していないので、ぶっちゃけ、自信がないんです。すいません、許してください。超高確率で、ここからグダると思われます。最後のセーブ完了。それでは、先ほどの位置まで、がっつり戻りましょう。ラス弾を守る蛇は、銀の角笛が弱点です。しかし、蛇の印を持つ者が吹かねば、馬に説法、聖者に得みたいなもんです。とりあえず、お疲れ。よーし、いざ鎌倉。ラス弾は道が狭く、敵が多く、絶対に勝てません。しかし、
ステランを開いた後、十字キーを押しっぱにしている間は、ザコは絶対に動かないそうです。それを駆使して進むぜ。さらに、馬に乗ることで、敵の行動ターンも半減だ。でも道がわからぬ。一見、余裕で歩いているように見えますが、ザコは動かなくても、数秒に一度、隣に喧嘩を打ってきたような。よって通過時は、紙にしっかり祈っています。変化したらリセットな。また、ケツを襲われないよう、マメにステランを開いております。こういう配置嫌い。わざと一歩歩かせ、その直後に、一気に通り抜けます。先駆者兄貴は、ここがクッソ上手でしたね。あんな風に、歩いてみたいですが、自信がないのでまた今度。ここだ、ここが祭壇だ。運に任せて、突撃じゃ。余裕だった。最終チェックや。オッケー？ついにラスボス戦。お願いします。これが本作のラスボス。透明無垢な敵、フロアです。エクソダスなんて、いるわけないだろ。苦情はギャリオットに、どうぞ。RPG のラスボスとしては、かつてない、盛り下がりですが、多少は強いので、しっかり、戦略を練ってきました。まず、フロアの能力についてですが、HP はゴブリン以下、腕力は海賊並み、遠距離攻撃なしです。では何が脅威かというと、ご覧の通り、姿が見えず。実は、8匹も嫌がります。これは面倒だね。手探りでは、非常にきついので、動画をねっとり、観察した結果、初期配置が、常に固定という、致命的な弱点を、発見しました。こうなるともう、ただの雑魚ですね。天の剣で一撃、メドラで二発、そんなのがとことこ、歩いてくるだけなので、魔術師は、メドラで狙い撃ち、シスターは4ターン待って、前を殴る。これで6匹、片付きます。そして残りも、中央列の目の前です。って、終わっちゃったよ。なんて弱さだー。実は、もう一戦あるので、しっかり回復させておきます。B を16連射して、MP も満タンに。お願いします。同じことの、繰り返しでは、見ててつまらないですからね。今度は、日ハム2軍で炎上中の、ただのさんと、戦うことにしました。ご覧の通り、魔術師の前方には、最初からフロアがいます。これを、メドラ2発であの読み送り、後、外側も始末します。魔術師は、メドラを4発撃てればいいので、MP は20で十分ですね。シスターは、4ターン待機して、フロアが隣接するのを、待ちましょう。天の剣ならば、当たればワンパンです。おもろいもろい。またこの際、迎えに行ってしまうと、左右のフロアが、どう動くかわかりません。最後に、中央列に、2匹残りますが、これはちと厄介ですね。真正面以外のキャラは、必ず斜めから、殴られてしまうからです。しかし、効率を考えるなら、ガンガン近づくべきでしょう。どうせ最後ですし、で終わっちゃったよ。これより、封印の儀式を行う。4つの石板を、正しい順で捧げ、エクソダスの CPU を止めるのだ。楽勝でした。エクソダスって一体。さあ、ここからが本番です。ちょっと理不尽な、
脱出ゲーム開始。オラオラオラ帰るぞ。あれ？左だったっけ？どっちだったっけ？落下物は、どうやらランダムです。運が悪いと、正規ルートも塞がる？お、怖い怖い。幅1マスの道とか、ばっかりですね。ところで、道なりに進んでるだけなのですが、大丈夫ですかね？ここは祭壇もどき、通った覚えがあるぞ。野郎ども、適当になんかだ。キャッハー、出口だー。ここで操作終了です。お疲れちゃーん。お疲れ様でした。ウルジマさん、恐怖のエクソダス、これにてかん。エピローグなんて、妖芸には必要ねえんだよ。では早速、反省会など始めましょう。まずは完走した感想ですが、さすが妖芸、チャートに自由がある。ウルティマの縄立てじゃないな。何からしてもいい自由から、チャートを生み出すのは、楽しいですね。と言っても、チャート自体は、先駆者アニキたちの、完全パクリですけどね。いいところを組み合わせて、適当に、味付けしてみただけです。それにしては、いいタイムが出ましたね。では次に、改善点など述べてみましょう。1、日の印の、回収タイミングを考える。日の印は、1次パーティー、最終パーティーで、それぞれ取りに行っていました。1次パーティーが、印を取るのは、祈るコマンドのためだけなので、なんとか工夫して、1回で、済ませられませんかね。2、印の回収場所を考える。火、力の印は、いろんなダンジョンにあります。もっと回収しやすいダンジョンがあるかもしれませんね。パッと見、辛そうだったので、全く調べませんでした。3、最終パーティーを魔術師4人にする。フロア戦に限れば、魔術師4人なら、貫通できます。後半のシスターは、あまり働いていませんし、魔術師でもいいような気がしました。存在意義はせいぜい、回復のあり、ダンジョン移動の、ようだくらいですね。この辺に、回復道具の、テントってあるそうですし。4、金のツルハシを回収しない。ダンジョン運ゲーをカットし、天の剣も、カットになりますね。仮に、魔術師4人なら、ラスボス戦は大丈夫です。問題となるのは、海賊演歌と、ダンジョンの、雑魚演歌ですね。これを乗り越えられれば、余裕で、5分は縮まるでしょう。5、無駄なセーブを省く。僕は嫌です。自信のある人は、どうぞ。以上の改善点と、幸運が、組み合わされば、1時間切りも、可能なのではないでしょうか？そしてぼちぼち、エンディングも、終わりですね。ここでタイマーストップ。1時間19分40秒、悪くないな。では以上で、ウルティマさん、恐怖のエクソダス RTA を、終わります。10時間のご視聴、ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。